Swear it's been 700 degrees in here since you came in. 对呀、我那个固定的那个，四面八方都看得清清楚楚。然后就这个车子不太动的。它你看啊，光管线，它要经过2个主管，去到它的电脑。它这个圈线有比他们抬到一个哎，我们他这个对现任缺乏。知道吧？不用。这音量对。在台湾我们看油电，中文大战看油来这里一个人是我去色狼图耍之前在办121号、2号、3号，而且它的窗口啊，还有编号了吗？它俩没窗口，那个黑火锅是啥？给你号码。我那个黑火锅是啥？以前是咱村对面的，上海大厦，吴某某的那个。这是上海俱乐部，那是1号、2号、3号。在地每次喝1号或者北京啥的。 3号3号晚就4号，你知道吧？那 LA 的3号晚，接着注意 LA 的。哦。不是我们不知道进入下一条，没有他们觉得进入下一条，哎，有没有很高的？因为公我很宏伟哎。应该是跟着晚对的，在几公里？啊对呀，波兰啊，波兰啊，我让台湾啊，嘿嘿，你在那讲啊，我就讲没。那边他有坐到这个那个2六3走人从后面有没有？对，绕到这里来了。人民英雄纪念碑。那个桥是那个。对，感受有点对。新手上路，上路那就现在这个这都富贵人家。对，一个1万多。还是一会儿有，一会儿没有。解说。没有，他们已经换了。看日聊是第几号？刚开始晚号。啊，怎么指挥？这个跟阿俊他们在讲什么？对，6号、7号、如果按现在搞不好要提前，人手不够，咱8号是绿源哈，8号人手10号。不够就帮你谁是他们去演。这多口啊！这个不是咱们的票啊，不是几天了。我在这个，不就那个，就那个，来了，走出去啊！刚刚那个桥可以过啊？没有，我们就走过。刚刚那条路过，让你走过去，那个方面有点。
こちらはワイタンの停車場です。どうぞヘッドホンをお忘れなくお持ちください。咱们一会儿再坐回来，这个长话完了，然后先坐到。左手に近づいてくる小さな塔は化粧信号の発信基地です。1907年上海イエズス会によって建てられ、黄河港を巡航する船に化粧信号を送っていました。現在は小さな博物館になっています。黄河港と呼ばれる黄河風は市内中央を流れ、西の風市と東のプードンを分断しています。全長114キロで上海中央から29キロ北にある揚子江の河口へと続き、シナ海へと流れ込みます。川は重要な商業上の動脈で、それを立証するかのように絶え間なく多くの運搬船が川を行き交います。黄河の埠頭は世界でも有数のにぎわいを見せ、中国中央部から来る工業貨物と商業貨物を取り扱っています。毎年中国と海外取引による貨物の3分の1が上海を経由し、地球上で最も混雑した港となっています。拍个2.5米的车。哎呀，我告诉你，人家专业的拍出来效果拉满，直接漂亮。你给我配丝袜吗？那倒不至于，配墨镜了。我这人就是相机拍出来太漂亮了。景色が眺められます。このエリアは最近再開発され、ほとんどの車両は川沿いの遊歩道の下を通る新しいトンネルを通るようになりました。歴史的なワイタンの散策はまさに上海観光のハイライトです。
带着咱打饭干，工作，没多远。他在这儿啊。次は荒々しい街の中央で平和と静寂の天国のような御苑に向かう停車場です。この伝統的な中国庭園は1559年ハン・ウンタンが伊能王朝の官僚であった父親を喜ばせるために、また隠居後訪れて気晴らしができる場所を両親へ送るために造園しました。造園家のジャン・ヌン・ヤンが19年以上の歳月をかけてこの美しい庭園を築き、自分の世界観を縮小された空間に作り出しました。絵のように美しい橋とパビリオンが本にたわめる蓮池のジャスミンの花に包まれて並んでいます。庭園は1982年国定記念物に指定されました。吹个哨子都气无力了，听听点。昨晚上你们看到武警，那个真是一直就开车就过瘾。御苑の内部には高さ 3.3 メートルの玉霊楼が置かれ、その反対側には玉華堂があります。いわば北京の皇帝の庭園や呼ばれる予定でしたが、運搬船が沈み、庭園の造園家に発見されるまで大古石は放課後の底に横たわっていました。もしこの岩の下でお香が焚かれたら、煙は同時に岩にある72の穴から立ち上ることでしょう。御苑は一般公開されており、専門店やレストランなど上海で最も有名なレストランの一つが御苑商場内で見つけられます。南昌門東店は名前の通り有名な上海料理が楽しめ、毎日何千人もの食事客を魅了します。実際のところ非常に人気が高いため、レストランを見る前に店の前の行列が目に入ります。慢点，这黄了，那个车头吓人。慢点，慢点。こちらは御苑への停車場です。どうぞヘッドホンをお忘れなくお持ちください。現在2000年前、入植者が切り開いた上海旧市街を走行中です。植民地時代以前は上海は東シナ海沿いにある数多くの小さな市場町の一つで、住民は主に漁と織物の取引で生活を支えていました。宋王朝の間960年から1279年にかけて、上海の地位は村から市場町へと格上げされ、その後1297年に市のステータスを手に入れました。この地区を取り囲む壁は日本の海賊から上海を守るために作られたものです。この目立った構造物は高さ8メートル、長さ5キロにわたって建てられています。1732年、皇帝の明成帝は江蘇省の税関を省都の孫子安から上海へ移し、省内での外国貿易による安全徴収を独占的に統制する権限が与えられました。上海は揚子江のデルタ地帯の中で最も重要な港となり、こ
僧侶が着用することに限られていましたが、中国映画やテレビでは頻繁にお目見えします。現在漢服を中国の祝祭行事に取り入れようとする動きがあります。日本の着物や韓国の韓服のように東アジア、東南アジアの多くの国の民族衣装は伝統的な中国服、漢服の影響を受けています。中国の守護神である獅子は風来文図または仏の獅子、時折石の獅子とも呼ばれるものはどれも現代中国より前の時代から守護の力を持つと信じられていた獅子を象徴するものです。伝統的に獅子は中国皇帝の王宮、寺院、皇帝の墓、官庁、そして紀元前206年の漢王朝から中国王朝終焉の1911年までは裕福な人々の家にも建てられていました。仏教の信仰では獅子は真理を守り悪霊をかわす高貴で威厳のある神聖な動物とみなされています。獅子は常にオスとメスのつがいで作られ、オスは左手で玉を持ち、メスは右手で小さな獅子を癒しています。現在も獅子はレストラン、ホテル、スーパー、ビルの入り口に装飾と象徴の意味合いで置かれ、入り口の両側に1体ずつ見られます。オスの獅子が右手に持つ玉は人生の花を表しています。メスは基本的にオスとほぼ同じ形ですが、左手で子供を追い出しているのは人生の周期を表しています。象徴的にメスは家庭の中を守り、一方オスはその骨組みを守るとされています。獅子は伝統的に大理石、御影石などの装飾用の石を彫って、旧上海は中国のハリウッドでした。多くの映画が1930年代から1940年代にかけて上海フィルムスタジオで作成され、しばしば中国の有名女優が出演していました。今日もはや上海は中国映画制作の中心ではなくなりましたが、上海フィルムスタジオでは海外の映画会社と提携したプロジェクトである映画やテレビ制作を続けています。また上海は長年にわたり多くのハリウッドや中国映画の背景に使われるロケ現場としても名が通っています。上海を舞台に撮影された映画にはマレーネ・デートリッヒ主演の上海特急、ブルース・リー主演のドラゴン怒りの鉄拳、ハリソン・フォード、インディアナ・ジョーンズ、魔球の伝説、マドンナとショーン・ペンの上海サプライズ、スティーブン・スピルバーグ監督の太陽の帝国、ブルース・ウィルス、リブ・タイラー、ベン・アフレック主演のアルマゲドン、ティム・ロビンス主演のコード46、ローイエ監督、チャン・ツィ主演のパープル・バタフライ、ジャッキー・チャンとオーウェン・ウィルソン、上海ナイト、トム・クルーズ、ミッション・インポッシブル3、エドワード・ノートンとナオミ・ワッツ、ホサイノ・ベール、2009年に撮影されたトランスフォーマー・リベンジがあります。数千の漢字を用いて何万もの単語を表す
新 TND へと向かっています。新天地はショッピングや食事、娯楽が楽しめる歩行者専用の通りです。修復された伝統的なシクメンと呼ばれる石で作られた門構えの石膏門住宅が狭い路地に並び、多くは本屋、カフェ、屋内と屋外で食事が楽しめるレストランになっています。新 TND は文字通り新天地で、中国最先端を行くライフスタイルの震源地の一つと考えられています。新天地では住宅街の一角が改築によって多目的の食事、買い物、娯楽の場が生まれ、国際的水準で幅広いタイプのレストラン、ブティック、カフェ、バーが並びます。新天地内の石膏門の建物はアンティークの壁と昔の上海の外観が保たれており、室内は完全に改装されています。新天地と呼ばれ、食事と買い物が楽しめる新 TND の停車場に近づいています。この界隈が新たに開発される前は、19世紀半ば当時の上海文化の日本のような国内外の影響が融合したスタイルの石膏門住宅が立ち並んでいました。市の開発と近代化に伴い、このタイプの住宅はもはや人気がなくなり、一部の専門家は21世紀までに石膏門スタイルの住宅は完全に消滅するであろうと予測しました。しかしながら、この伝統的な住宅に修繕と改築を施し、保存する計画が承認され、2001年新たに修復された新天地がオープンしました。このプロジェクトが大成功であったことが証明され、新天地はオープニング以来、上海の国際的な食事、ファッション、娯楽の中心であり、また観光客に人気のスポットになっています。新天地で石膏門の路地に入ると、かつて何世代もの人々が歩いていたその同じ灰色の敷石の上を歩くことができ、同じ赤と黒のレンガや塗装したドア、そして古典様式のドアの枠を目にすることができます。行き届いたサービスやダイナミックなファッション、さらに今日の新天地の持ち味を映し出す国際的な料理が楽しめるこの界隈は、昼食や夕食に格好のスポットです。右手に近づいてくるのは1921年。こちらは新天地と呼ばれる新 TND とさまざまなショップやレストランへの停車場です。どうぞヘッドホンもお忘れなくお持ちください。右手に近づいてくるのは1921年7月23日に中国共産党の全国代表大会が最初に開かれた建物です。1952年、文化遺産のグレーの建物は改装され、党大会場は記念ホールとなりました。見学者は内部の展示ホ
でした。時計塔がある競馬場の贅沢なクラブハウスの建物は現在美術館になっています。力と富を手に入れたエリートたちが社交や噂話を交わすために訪れる場であり、また毎週開かれる競馬の賭けをする場でありました。1949年中華人民共和国設立後、レース場は大きな広場となり、観客席はパレードに使われるため大通りにそのまま設置されています。近年の開発で広場は現代上海の文化的と地理的な中心地となり、庭園、劇場、展示場、博物館が見どころとなっています。右手は上海大劇院で1998年にオープンしました。フランス人建築家のジャンマリー・シャルペンティエールが設計にあたり、東洋と西洋を融合させたスタイルです。年間を通してオペラ、バレエ、コンサート、演劇が上演されます。劇場は中国、そして世界中から非常に高い評価を受けています。
Nagoya. Okay. I was there in last November. I went to Tokyo, Osaka, and Kyoto. Nagoya is closer to Osaka, right? Osaka and Kyoto. Nagoya is Osaka. Between Osaka and Kyoto. Sorry? 2 years ago, I went to this one also, Hiroshima.还有时间可以说这个 Okonomiyaki. Yeah, I love the Japanese food very good. All in Osaka, all street food. Yes. India. Visit where? On vacation.我是今天来这里出差，然后我右手はベン広場です。上海の中心街に位置し、面積14万平方メートルを占有する広場は、この大都市の心臓部とされ、政治・文化の中心地でもあります。ここは上海で最も広い平野広場で、多種多様な木々と植物、美しい音を奏でる噴水があります。公園南西部の一角には、平和の象徴である何千段もの白い鳩の小屋があります。人民広場は散歩や息抜きに最高の場所です。ウォーキングやジョギング、太極拳、さらには剣舞を舞うことは市民も旅行者も同様に歓迎されます。この広場の下は大きなショッピングモールと地下鉄の入り口となっています。その他、この広場には重要な建物が見られ、上海市庁舎、上海大劇院とコンサートホール、上海博物館、上海ジョンシーグアン、モアジャンシーグアンなどがあります。You are using more, but you are listening in Japanese, right? Because they will be listening in Chinese. I can't change English, then there is a little bit problem for them. Yeah, but if I change it, it change for you also, right? Language, I want to change it to English. 中華人民共和国の旗は1949年レン・ブランソンによってデザインされました。背景に赤、星には黄色が用いて、赤い色は革命で流された血を表します。大きな星は共産党のリーダーを、周りの小さい星は中国の4つの階層の象徴と言われています。Okay, for you? 它自己会掉的，我们的也会掉的呀，这个要看手拿还是拿下。
忘れなくお持ちください。7世紀まで上海はもともとその場所にあった村の川で地元の漁師たちが使っていた竹でできた釣りの仕掛けに由来するシェンまたは風流として知られていました。上海を表記するこの2つの漢字は文字通り上と海を意味し、この呼称の始まりは11世紀の宋王朝時代に遡ります。名前がどのように解釈されるかについて論争がありますが、公認の地元歴史家からはこれは海の上の区域または海へ向かうを意味するとし、上海が大きな港町であることと一致しています。現在上海は一般的に中国語で風と称され、これはかつてここにあった予想のない風流からつき、またこの漢字の風は上海の自動車ナンバープレートに見られます。
洋式スタイルの建物から上海特有の石膏門住宅に至るまで事実上あらゆる建築スタイルが存在します。上海の建築遺産の中でもワイタンは新古典主義の建物と西洋の帝国主義の象徴が融合した建築資産としてひときわ目を引きます。1920年代に現在も多くのホテルや高層アパートメントで人気の高いアールデコ様式が上海に伝わってきました。ゴシック様式、チューダー調を模した様式、コロニアル様式など全ての建築様式の邸宅が上海の至るところで見られます。このように西洋建築の建物は上海で多く見られますが、中国式の建物が最も顕著に見られるのは伝統的な風水の考えを取り入れて設計された鎮地です。王宮のように寺は重要な建物を南北に置き、単純な格子模様の配置に従っています。全ての入り口は南に面し、寺は黄色い壁でひときわ目立ちますが、この色は中国運命が始まった黄河を彷彿させます。今日上海の建物は未来小説のように描かれたスタイルをしていますが、かつてのニューヨークや香港のように市内のスカイラインはドラマチックなタワーや超高層ビルによりますます高くなり、その中で最も目を引くのが壮大な人王タワーと東方明珠電子塔で、この都市の前方に香港港と呼ばれる香港の東岸にある香港地区にそびえるオリエンタルパールタワーとも呼ばれる東方明珠電子塔の景色が最初にご覧いただけます。今日この塔は上海で最も有名な名所の一つで、市のシンボルとなっています。外国勢力の介入は第一次アヘン戦争後1842年の南京条約によって始まりました。条約により上海はイギリスのために貿易用の港として開かれ、諸外国はこの後に続きました。1850年までにイギリス、フランス、アメリカが自分たちの居留区を確立し、上海が外国の影響を受ける世紀の始まりとなりました。地理的に恵まれた立地条件によって上海は急速に貿易の重要な拠点となり、紅茶、陶磁器、シルクなどを西洋に輸出し、アヘンを中国へ輸入しました。20世紀初頭までに上海は商取引と文化の両面で世界の中心となり、最も国際的な街としての名声を確立しました。1930年代までに総人口300万人のうち外国人が7万人暮らし、世界5番目の大都市に成長しました。チャンスにあふれる街と称され、ビジネスマン、知識人、難民、ヤングらが上海に引き寄せられてきました。上海は東洋のパリと謳われましたが、第二次世界大戦の勃発によりその大敗的な時代は間もなく幕を下ろしました。次の停車場は弊社のブルー。まもなく上海で最も有名なウォーターフロント地区ワイタンの停車所に到着します。広報港の岸辺に美観を添えるこの見事な建築物を見ずに上海観光を終わらせることはできません。
詳しい情報についてはパンフレットをご参照になられるか、ビッグバスの制服係員にお尋ねください。イースホテルでかつて野生ホテルの名で知られていました。1930年代、このアールデコ様式の最高傑作とも言われる建物は市内で最も格式高いホテルがあり、上海の魅力的な美しさと現代性のシンボルでした。近年改装され、オリジナルのスタイルを数多く取り入れ、現在フェアマウントイースホテル上海となっています。上海の金融の中心街である歩道の壮観の眺めをご覧ください。こちらはマイターの停車所です。どうぞヘッドホンをお忘れなくお持ちください。
ぞヘッドホンをお忘れなくお持ちください。現在ワイタンを走行中です。1000メートル続く水際沿いに植民地時代の歴史的な外観を放つ建物が立ち並びます。20世紀初頭は銀行、ホテル、プライベートクラブであった数多くの建物が並び、上海における外国列強の中心地でした。壮大な建築は建物に入居していた組織の力とその意向を映し出しています。13番地は税関で上部に巨大な時計塔があり、内部に鐘があり、ロンドンのビッグベンにちなんでイギリス人からビッグチンとニックネームが付けられていました。その隣の12番地は香港上海銀行です。1923年に完成し、当時世界で2番目に大きい銀行の建物となり、アジアで最も洗練された建物の一つとされました。現在は上海浦東発展銀行が入居しています。さらに先の2番地は長いカウンターバーで有名な旧上海クラブがあり、クラブには厳格な階級システムが存在し、メンバーは社会的地位に応じて長さ33メートルのカウンターに並んでいました。カウンターの長さは世界最長と言われていました。今日これらの建物は上海当局が保護する歴史的な記念物として保存されています。近年の開発によりファッショナブルな食事とショッピングが楽しめる場に戻ってきている様子がうかがえます。
呼と呼ばれる左手に近づいてくる。防護港と呼ばれる保安部は市内中央を流れ、西の風市と東の空洞を分断しています。全長114キロで上海中央から29キロ北にある揚子江の河口へと続き、シナ海へと流れ込みます。川は重要な商業上の動脈で、それを立証するかのように絶え間なく多くの運搬船が川を行き交います。候補の埠頭は世界でも有数のにぎわいを見せ、中国中央部から来る工業貨物と商業貨物を取り扱っています。毎年中国と海外取引による貨物の3分の1が上海を経由し、地方の混雑した港になっています。Everything it is.